うございます。小前です。今回もホテルです。最近ですね、出張をしているんですけども、そこで、いろいろ感じたことをちょっとお話したいなと思います。ペンについてですけどもね。ではスタート。はい、今回はちょっと1本ずつ書くのではなしにじっくりとお届けしようかなと思ってます。まずはまあ万年筆、こちらラミーですね。非常にもう無口なデザインですので、書くときに何か思考の邪魔にならないっていうのが一番大切なことですね。でこちら開けますと、このペン先も非常に素敵ですよね。派手好きではなしに非常にシンプルな一節を書いてみましょうか。で今回ですね、本当に美味しい、美的センスの料理をいただきました。その時に感じたのが、本当にこのような一節をじっくりゆっくりと書くっていうのも大事かなと思います。そしてこちらの濃淡ですね、この色は大という色で、こう書いただけでも濃いとこと薄いとこがありますので、それをしっかりと味わいながらゆっくりと書く、気持ちいいですね。はい、次はこちらですね、ラミーのこのシリーズの本当にプロダクトは品がありますね。こちらはですね、本当に絵を描くとき、イメージするときに愛用するペンで持ち歩きます。こちらはですね、前にも紹介した通り、もう本当にこのペンの中央を持ってですね、もうこのぐらい寝かす形で書きます。そうすることによってこのペンが、ペンの良さが生かされるのかなとは思います。非常に綺麗な感じですね。今回ですね、この料理についてね、プレートが横長に出てきました。そして料理の品が6項目。そしてちょっと何かつけるものをこれにあしらってましたね。本当に料理というのは、まずは目で楽しむというところに、お客様の心をつかむというのも大切かなと思いますね。ちょっと薄くて見づらいかと思いますけど。そして壁子スペシャルですね。こちらは本当に本当に大人気で、購入しましたというコメントになります。こちらはですね、私はスケッチもそうですけども、メインは文字とか指示を書く
くペンとして使いやすく愛用しています。こちらはですね、本当に先ほどのラミーの、ここよりも若干前で、だけども前すぎずにでこのぐらいで持っています。そしてまあもちろん寝かしながら書くっていうものが私の大きなポイントかなと思います。ちょっと書いてみましょう。綺麗ですね。このように指示を書くときに指示を引き出してるとかを書くときに非常に壁子スペシャルがいいですね。こういう感じで使ってます。はい、次はステッドラーの太めのシャーペン 2.0 かな。この見た目はおもちゃっぽいんですけども非常に描きやすいですね。このスケッチするにはもう8年ぐらい愛用してるかと思うんですけども、なんでしょうね、この心地よさ。で芯はですね、このぐらい長めでいつも愛用しています。こちらもですね、ここのグリッパーですね、ゴム製でできておりますけども、まあ、あまりここを持って使いません。大体このぐらいの感覚で使います。そして何といってもこの断面形が3面でできていますので、何かこう安定感、そしてまあこの太い軸によって安定感が増しますね。それがこう自由に描けるっていう感じですね。こちらもですね、ペンを寝かしてスラスラします。今回のレストランですね、まあ、吹き抜けがあって上から何かアート的な照明が垂れていましたね。非常に心地よい空間でした。そしてこちらに席があってで外にはですね、心地よいテラス席がありましたね。もちろんちょっとコロナでですね、誰も他のお客様いなくて貸し切り状態で非常に心地よかったです。まあ、このようにサラサラっと描くのに、まあ、イメージだけですけども、文字もこういう太めで描けてですね、心地よいかな。そして最後はこちらですね。最近本当にそばに置いてるだけで心地よい関係性になってます。バーバイ万年筆ですね。綺麗なシルバーですね、見とれます。そしてこのキャップのですね、心地よさ、先も近辺なので非常に柔らかいタッチです。こちらはですね、このキャップの存在感とかですね、本当にきらめきっていうものが非常に心地ですね。こう持っていても常に目がこちらに行ってですね、重量感もちょうどいいバランスになります。書いてみましょう。こちら、今インクをですね、装填を入れています。前回いろいろインクのシリーズで、チョイスしましたが、
まあその時は、山鳥にしようかなと思ったんですけど、ちょっと山鳥のインクはですねもう少ししかなくてですね、で2番目に細かったこの蒼天を今は入れています。でまあこうスケッチした後に、引き出してですね、本当に力は入れないで押さえつけないでサラサラっと書くだけでインクがちょうどいいバランスで出ます。非常に心地よい一品ですね。これペン先どうですか。はい、どうでしょうか。今回は、まあ、ペンですね。こういった旅に出て書くときに必ず一節書きたくなるシーンも出てくるかと思います。まあ、よりその感じるということも大切なんですけども、何かその道のその花とか葉っぱとか、あるいはそのシーンですね、そういったことにちょっと感じたことを書く、書き留めるというものも、旅には必ず出てくるかと思います。そういう旅の仕方がまたすれば、また違った旅の楽しみ方が出てくるかなと思いますね。まあ、今回仕事での出張なんですけども、それでもこう街を歩くとですね、やはり自然、花とか木とかありますので、感じたことをちょっと書き留めたいなと。その時の一本をどれにするか、どれがまあ心地よいかっていうのをちょっとよく考えながら出発する前にこちらにセットします。その間合いとか所作も非常に心地いいですね。それがまあ新しいその文房具の関係性かなと思います。皆さんもぜひ大切な一本を持って行って旅先で書いてみてください。ゆっくりとです。もしこの動画が良かったなという人はいいねボタン、チャンネル登録もお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。